2月23日の誕生がスノーフレークについて、花言葉、純潔、汚れなき心、純潔、雪のように真っ白な花姿から純潔という花言葉が付けられました。汚れなき心、清楚で可憐な花姿から汚れなき心という花言葉も生まれました。特徴、2月23日の誕生花は雪のように純白な花が美しいスノーフレークです。イヌサフランカスノーフレーク属の多年草で、原産地はヨーロッパです。スノーフレークの花は直径約2センチメートルほどの大きさで、金型の花が下向きに咲きます。花色は白が一般的ですが、淡いピンクや青色の品種もあります。葉は緑色で細長い楕円形をしています。日当たりと水はけの良い場所で育てます。比較的丈夫な花ですが、夏の暑さには弱いため遮光対策が必要です。球根から育てます。910月頃に球根を植え付け、23月頃に開花します。花が終わったら葉が枯れるまでそのまま育て、その後球根を掘り上げて保存します。花壇や鉢植えなどで楽しめます。群生して咲くととても美しい景色になります。春の訪れを告げる花としてスノーフレークは人気があります。ぜひスノーフレークを育てて春の喜びを味わってみてください。